波の光に溶け、太陽のイルカの祝福は幾重にも線を描き、シンガポール、マレー、モロッコ、サントス、やがて濁り川
地でパウロ・スレイブと名付けられた。1918年、父と母とパウロが開いた果樹園に日が注ぐ。彼が育てた果実は乾ききった赤い大地テラロシアに恵みをもたらした。人々はたたえ笑った。彼の汗は初めて輝くことを知った。大地が彼を抱擁した。そして1935年、海を渡った多くのスレイブたちと共に志願兵となり、同じ血を持つ敵を撃った。同じ眼光を放ち、同じ戦士の誉れを求め、同じ断絶を叫んだ。彼の本当の敵は誰も知らない。人間の本当の敵は誰も知らない。彼の内部で二つに割れた祖国へと戦場から帰り、使い古しの桑を赤い大地テラロッシャに埋め決意した。彼自身を引き裂き、昼と夜に別れを告げることを、たった一つの太陽と月に決別することを。そして彼は影をなくした。1945年8月15日の夏のサンパウロの州はいつまでも降り続け、勝利と敗北の剣がパウロの背を切った。血は一滴も流れなかった。ただ青い海水が溢れ出した。二重のマザータングの歌声が風に震え震えなき、燃え盛る果樹園を飛び出し、父と母の洞窟を背にどこまでも裸足で走っていった。なぜ私を迫害するのか、なぜ私を迫害するのか。同国人の死体の群れを踏み、同国人の死体の群れを越え、やがて真っ黒な真っ黒な目黒川へ消えた。誰も知らない、いつパウロ・スレイブの死体が瀬戸内海に浮かんだか。彼の背に銀色の魚たちが接吻し、星座のように散乱していた。その傍らで松葉杖をついた盲目の詩人が独り言をつぶやいて、生存の権利を己の生存のために奪うな。他者の尊厳を己の尊厳のために奪うな。他者の絶望を己の絶望で奪うな。他者の苦しみを己の苦しみで奪うな。己の生存の尊厳を分け与えよう。
己の生存の尊厳を分け与え、他者の生存の権利を己の生存のために奪うな。他者の尊厳を己の尊厳のために奪うな。他者の苦しみを己の苦しみで奪うな。他者の愛を己の憎しみで奪うな。他者の絶望を己の悲しみで奪うな。己の生存の尊厳を分け与えよ。己の生存の尊厳を分け与えよ。己の死の尊厳を分け与えよ。詩人の目は魚と見え、鱗の涙が土にこぼれ続けた。1989年、二つの国に二つの墓が建てられた。墓碑名にはエス・パウロと刻まれた。やがて黄金の十字架と灰色の蓮の花はたった一つの太陽と月によって永遠に磨かれ輝くだろう。見るがいい、彼の子供たちが彼が育てた赤い大地テラロッシャの門の前で生命の木の実を頬張って笑っている。今日旅立つ少年の胸に蒸気した娘たちが歌いながら樹脂を絞る。私の恵みをあなたに捧げます。私の恵みをあなたに注ぎます。僕は知らなかった、この終わらない灼熱と断絶の南国の夏の小さな小さな船出の物語。どうもありがとうございます。中村武彦です。稲垣信也さんです。ですね、今日はアピア3回目ですが3倍緊張してます。ですね、実は今日はですね、私の恩師井上輝郎先生という詩人がですね、一月前に亡くなり、まあ一月なのでまだ、気持ちがまとまっていないところもあるんですけども、実は稲垣さんも、井上先生とは一回だけ会ったことあり、また稲垣さんと、僕を結びつけてくれた金杉武という詩人がいまして、若くして彼も死にまして、なんかこう二人を結びつけてきた偉大な魂が、行ってしまったと。今日はだからその井上先生へ、捧げる詩をちょっと書き下ろしましたので、それを読みたく思います。
白鳥。白鳥は悲しからずや、海の青、空の青に染まず漂う。今日旅立つ丘の上の湖畔に、白鳥の鳴き声が聞こえる。私には見えない空の道に、暁は燃え続け、瞳はおのずと輝く。すべての記憶が消滅するまで、白鳥を追いかけ歩き続け、やがて誰も住まなくなった古の町にたどり着く。そして小さな土の部屋に眠る。凍えた心を抱いて、夢の中を白鳥が待っている。目覚めぬままに、私は真夜中の廃墟の町に出る。すると一人の少年が私を見る。暗いバラ窓から私を見る。ずっと知っていた人の顔をして、私は見返す。胸元に冷たい拳銃を潜ませて震える。ずっと知っていた人の顔。タッチュータッチュー。私は土の壁に囲まれて眠り続ける。白鳥は舞い消え、舞い消え、夢の夢へ落ちていく。私は無有病者。目覚めぬまま夜の街を漂う。バラ窓の少年は私を見る。その大きな目で、大きな青い虚無の目で私をえぐる。痛み出す胸の上で震える指は引き金にかかったまま、かたくなに夢を守る。白鳥を守る。ずっと知っていた人から。タッチュータッチュー。
地は敗残者の街、滅びゆく街だから、私は滅びゆく詩を書こう。二人の詩、その大きな目でえぐられた傷口から溢れ出す海水のように。タッチ、そう、私は彼を愛し続けていた。幼い頃から。だから今日彼を殺さなければならない。もうすぐこの肉体が滅ぶとき、もうすぐこの精神が滅ぶとき、言葉はおえつのように目から溢れ出し、部屋を満たし巨大な渦となり、ついに飲み込まれるものの最後の夢は黄金の死への目覚め。今は秋、満月かかる街角にバラ窓の少年は笑っている。彼は招き入れる、その大きな目の眼底に禁じられた記憶が映る。彼を見捨てた両親、教師した兄、戦死した妹、ずっと夢見続けた白鳥、そしていつしか失った全ての言葉、在家の炎に照らされた人間の全ての言葉。私はたまらず彼に口づけをする。彼の目に口づけをする。しかしその目から青い水が千の死となって溢れ出す。死を踊れ、死を踊れ、いかに叫ぼうとも天上の天使には届かない。いかに叫ぼうとも天上の天使には届かない。僕は傷口でありナイフ、引き裂かれる獅子であり引き裂く車輪、僕は死刑囚であり死刑執行人。死を踊れ、死を踊れ。彼は私の体の上で白鳥となって己の名を叫ぶ。タッチュー、タッチュー。塔の鐘が鳴る朝、冷たくなった少年の胸に書き終えたばかりの白紙の詩を置く。そして一人の旅人も帰らない未知の国へ去る。冬の始まり、私はいつものように化粧をして銃口をこめかみに当てる。目をつむる。
潮が優雅に舞っている。ゆっくりと照準を合わせ撃ち落とす。我が肉体に鮮血が降りかかる。凍った魂はバラ窓から飛び立ち、暁の雲上へ羽ばたいていく。切に願われた一面に輝く湖に一人千鳥の鳴き声を響かせながら、ありがとうございます。